願いします。みんな最高、お願いします。気持ちいい山田ひろきのまね We are one という、まあ、このタイトルなんですけど、はい、これは僕たちは一つ、はい、一つになろうという意味で作った曲でございまして、はい、一緒にこう感動を得たり、喜びを分かち合いたいという思いで、はい、まあ、一つになって同じ目標に向かっていこうと作った曲なので、はい、まあ、サビがこう、はい、ウォーって歌うところあるんですけど、本当にみんなで歌って心を一つにして、さらにやっぱりこの思いを、まあ、ジュビロの選手たちに届けて絶対勝利をつかむという思いで作りましたので、はい、まあ、We are はもう歌うだけで必ず選手に届くと信じています。はい、はい、本当に山田くんが、僕もちょっと思いがいろいろあるので、ちょっとそれをこの僕らが曲を作るときに参考にしてくれないかというお話をいただきまして、本当に LINE とメールですごい長文すげえなと思った。ジュビロ磐田のもちろん皆さん知ってますけど、山田ひろきはポエマーですよ。ポエマーですね。有名ですか。有名ですからね、はい、ツイッターでポエムしてますので本当にもらったメールももうポエムみたいな熱いものがありまして、だから曲を作るときにもう山田君の思いと僕らの思いがすぐ合致できたので、なんかそういうなんか思いが全部乗っかってる曲になってますね。まあ、前回の時はある曲をもともとあった曲をシーズンソングにしてもらいましたけど、今回ジュビロのために作ってそういう歌を、チームソングに、してくれるっていう話の中でこう選手の思いを聞いてって、やっぱりこうサビのところが好きですね。僕は自分たちの中にこうチームの思いだったり、プライドだったり、そういうこう戦う理由があって戦ってきたわけで、その結果として降格してしまいましたけど、まあ、それを受け止めてもう一度みんなでサポーター含めて一緒に喜びたいっていうのがやっぱり自分たちが今望んでいることで、そういうところがすごく歌詞の中にも含まれているので、それがすごく好きです。背番号 J1、 はい、それはもちろん1年で J1 復帰、はい、それを目指して僕らこの背番号をつけさせていただいたので、まあ、その J1 復帰受け負い人アーティストとして、はい、はい、みんなで目指していきたいと思いますので、はい、僕らの背中を見てください、はい。